かな。で、僕早く渡りたいのに。くっさー。お、マックイーンとメーターじゃないか。やっほー、ゴーゴー。みんなすごく急いでるみたいだけど、何やってるの？みんなで興奮してるんだ。へえ、面白そうだね。で、早く行かなくちゃ。じゃあ待てね、二人とも。よし、やっと会えたぞ。僕たちもみんなを追いかけてみようよ。チャンス。よし、追いつけるかな。あ、静止場だ。静止していこう。ゴシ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 。あれ、綺麗になりすぎてメータルトーマスになってる。おやおや、トーマス何やってるんだ。ゲゲー、抜かれちゃった。トーマスお先。パーキーにも抜かれちゃったぞ。おいおい、トーマス、なんかそのキックだ。これじゃ僕がゴムじゃないか。急げー。おっと、信号は僕と同じ赤色だ。ちゃんと信号を守らなきゃね。おっとっと、赤信号か。危ない危ない。おお、赤信号でみんなに追いついたぞ。あー、みんな止まってる。うわー、何やってんのトーマス。ごめんごめん、遠回り気になって。ジェームス、そんな前に出たら危ないぞ。踏切が。ほら、トーマス怒られちゃったじゃないか。踏切なんて何？あ、よーし、信号が青になったぞ。急げー。あひぐー。今日ははめられていたずらだ。こいつはここに。さらに緑色も。最後はピンクだ。よいしょ。これで道路が通れなくなったぞ。おお、はねだ。トーマスたちはこっちの方に向かってたはずなんだけどな。はね橋を渡って向こう側で待ってみよう。それ。わあ、マックイーンなんで動かないの？道が塞がれてて動けないんだ。引っかかった引っかかった。はね橋だ。あれれ、はね橋が降りないぞ。まずいぞこれ。ジェームス、何やってるの？うわ、はね橋で事故が起きてる。もう止まれない。いたたたた。大変だ大変だ。みんなちょっと待ってて、今助けを呼んでくるよ。よし、みんな連れてきたよ。これ大変なことになってるな。私もロッキーを連れてきたわよ。あ、みんな大丈夫かい？よーし、さっさと助けよう。よし、まずはトーマスから。よいしょ。足起こすよ。よいしょ。よし、ゴードン持ち上げるよ。よいしょ。よいしょっと。最後はジェームスだ。よいしょっと。よし、レールに戻すぞ。よいしょ。よーし、みんなありがとう。よーし、じゃあ仕切り直しだ。あら、みんな共感してたのね。面白そうだから私も行ってみよう。もうすぐでゴールだぞ。お先に。あー、キャンドルめちゃめちゃ早いじゃん。みんな惜しいのね。競争で一番だったのはケイトリンだったね。うっそー、